お疲れちゃんです。サラッタです。ということで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちら30日でクエコーグを極める企画21か2かやっていきたいと思います。久々のね、保護企画やっていくんですけど、マジ久々すぎて何日目かも忘れたんですが、あのねクエコーグマルチ全体を見ると全然いないですね。普段クエコーグ使ってる人もロイジェイ使ったりだとか、まあロケ型使ったりだとか、今やっぱゴレアナーメン多すぎて、大型多すぎてクエイクだとねマジ止まんないですっていう中なんですけど、まあ頑張っていこうかなと思います。現在95位でござんす。さっきね、まあ、2、30戦ほどクラロはやったんですけど、マルチなんか全体的にまあゴレ、そしてロイジャイ、そしてクロスですね。まあ、この3つがね、めっちゃ多かった気がします。なんかエレジャイ、スパーキーとか、まあ、すごいデッキも当たったんですけど、結構クロスに当たりましたね。で、クロス1回も置かれず負けたりだとか、まあ、なんかそんなこともありながら、さ、ホバリング、これラバかもう、クローンか。うん、クローンだ。普通のクローンだ。でもオーブンホバのデッキってあんま見ないですよね。多分、キョスキクローンとかなのかな。さあ久々に見るデッキだな。相手がヤナメかトルネーかとか、まあそういったところで僕のロケ法がね、生きる生きないで世界変わる気がします。さあムート、いやキョスキクローンだな。ナッツスケバレとか入ってんのかな。さあウッドぐらいでいいか。ウッドで、ウッドテスラで、相手これスケ読みとかスケ用のあれですね、スケで受けてきた時許さないようなマザネクで、マザネクもムートも冴えた。この方がきついんじゃないのか。うい、こやこやでした。ああ、普通のこやこやデッキっすね。いや、これ勝ちてえな。こやこやはね、さすがに勝ちたい。で、まあ、こやこやでは、こやに対してクエイク打てるからいいんですけど、逆にクエイクだから、相手のこのムート、ホバリング、マザーネクロ、ここがね、厄介になってきます。だから、そこの処理をミスらないようにいけば、まあ、全然いけるよねっていう話。さあ、どうしようかな、あれ。めんどくせえな。テスラこれ先置きするとさ、なんか高めホバとかそういうので、ね、やられた時がめんどっちいよね。さあ、まあ、これクイック打たなくてもいいのか。で、こやこやだから、ファイボカポイズンがあって、まあ、これになんか飛んでくるよね。うわ、最悪。うわ、待って。受けがやっちゃった。受けがやっちゃったとこ。で、これ、相手と同サイド絶対良くないので、逆サイいきます。でさ、1、2、いやファイスプ飛んで、いやいい感じになる。いやー勝てえな、ちょっと。いやこれでも絶対勝てるっすね。絶対勝てる、間違いなく勝てる。今だって小屋がないターンなので、ここで攻めたいね。まあ一旦単体でもいいのか。いや、やっぱバルキリーホグでゴリゴリいきたいね。バルキリーホグクエイクするだけで相手絶対きついから、よしよしよし。いやいいよ。いやファイボも相手ね、防衛で使わないと苦しい。あのホバやだなぁ、もし。まあ、ロケをさよならして、押されてますけど、ぶっちゃけこっからですね。で、相手の小屋を防ぎたいテスラ置いちゃって、相手の小屋も位置がね、いいですね。こっち側ホグ飛ばしても、ホグ釣れちゃうんですよね。で、これこ、いい感じの小屋壊れました、オーブン。ふんふんふん。いや、勝てぇ！マジ勝ち。硬すぎる。サスケ。いや、でもいい。延命したい。いや、延命したの、あっつ。テスラ。いや、待って、テスラがさ、俺、下手なんだ、今日。テスラが下手すぎる。クエイク打って、寄られるものの、いや、ホグが通んねえけど、これはホグを通すんじゃないですね。このデッキは、ホグどうせ通んないので、クエイクで削りながら、まあ、ホグ一発にやつ様に入ったらいいな、ぐらいの感覚でいこう。で、テスラ置いときたいね。オーブンが痛いんで。いや、これ結構いい流れよ。マジで。ファイブサイトでしょ、しかも。よいしょ。いや、いい。いやー、でも相手の小屋がいいね。小屋がこんな活躍することあるっていうぐらい。いや、でもいい。今、小屋2個使った。次、エリババのサイクルなんで、バルキリーホグウッドっすね。よしよしよし。いや、いいね。いいね。いや、めっちゃいい流れ、めっちゃいい流れ。いや、ホバとかマジで厄介だけど、そんなん知らん言うて。で、クエイクで削ってあげよう。たまたま小屋来たら。まあまあまあ。いや、ダメージを追い上げてきましたね。よしよしよし。で、相手はもうファイブ削りに来たっすね。
さ、ちょっと早く攻めたいんだけど、いろいろなんか残ってんな。これでも攻めるだけ、なんか攻めとくみたいな攻めまくれば俺勝てるみたいな、そんな感じじゃね。いやこれ入るよね、だって。いや入んねえのか。いやちょっと怖いね、ちょっとだけね。さあテスラ、テスラ最強で耐えるテスラですね。もうテスラ置いとかないと。お、勝った、相手連れてね。おい、できいやマジで、こやこやか。クラロリーグっていう大会ではね結構いたんですけど、マルチではねめっちゃ久しぶりに当たりましたね。だからホバとかムートとかのダメージを絶対受けないように気をつければまあ負けないと思いますね。さあ来た、エリートスパーキー。こういうタイプね絶対スパーキー使ってないんですよね。で、ゴブドリがちょっと全体的に減りましたね。だからというのもやっぱゴレ、もう考えないゴレデッキであったり、もうなんかあれっすよね、陸だけの、もうとりあえずゴブドリだけはボコボコにしたいっていう、なんかほんま陸しか入ってないデッキとか、なんかゴブドリ対ゴブドリ用のデッキはね増えましたね。あとはこういうデッキに多分ゴブドリ勝てないんですよっていうので減りました。よし、さあいいよ、いいんだけど、これでねある程度ダメージ受けちゃうのがいて、いやいいよ、いやーこれ間に合うな、これいこう。滑り込み、マッスル、マッスル、マッスルで、これファイスペード化して、いやー近畿道うまいね。まあうまいもねえか、ゴレクロです。さあいやこれこれなんですよ、これに勝てないんですよね、なかなか。だからゴブドリを減ってクエコグとかもロケット型とか、まあロケ型でも勝てんのかって話なんですけど、いやーえぐいなー、マジ助けてほしいやだめー、打たれるんで、まあ2周目回るといいかなぐらいの感覚で。よし、まあこのロケをね生きてもらって、後ろだけちょっと溶かそうかな。いやそんなうまいこともいかんか、やばい。いやロケを頼む、おお煽ってくんじゃねえよお前いやなんだよこれ、いや頑張ってる。いやこのロケ砲が残ってくれないのがね痛いっすよね。いやマジかよ、やめてくれよこれ黒。いやしかもこのプリンスがね地味厄介だよね、勝てえ。スケルトン部隊とかないけどね。よし、いやでも勝ちに行くしかねえ。ロケホーから行ってロケホー何周も回したいね。クエクって一発、いや一発もいいね、ザピオくんが。いやこうなるともう終わりってやつっすよね、マジで本当によくわかんねえっすよねあ、だからマジ今回のバランス調整マジで楽しみっす僕はね。まあマザーネクロが下方とかは間違いなくあると思うんですけど、まあそういった中でこの、まあ、ゴレまたはダクネあたりが下方されるかどうか、もうされなかったらねもう3ヶ月このゴレクローンが活躍しますから、プリンスが下方とかは絶対なくて、まあ、ザッピーの下方はないと思うので、そこのどっちかね、下方されなきゃもう3ヶ月ゴレクロン環境です。さあよろしく。いや土地いったんだ、この人ゴレですね。さあロケホ欲しいよ。でダクネランバーベビーとかの方だと思うんですよね、そう昔の。とりあえず回します。でホグ飛ばして、まあ、トレネディキングとされるかなとかだと思うんですけど、まあまあまあメガゴ取るね。スケがスケがちょっとだけ殴れ。サクエクで削る、いや勝ちたいね、勝ちたいよ。ゴレ来る、でここでテスラから行きます。いや逆かな、テスラから行くかロケ砲から行くか悩むんですよね。ロケ砲から行った場合、ロケ砲が結構高めの位置に行っちゃって対処されちゃうっていうのがね怖い。早めに溶かしたい。
テスラ置くのもったいないかもだけど置いときます。おーロケット欲しい。いやこれ多分過剰なんですよね。今のところでホグを飛ばすんですよ。デビドラとメガゴの息がなくて、僕はそこで今テスラを出したんですけど、そこでテスラではなくてホグを飛ばせば攻めることもできるし、ベビーメガゴのターゲットも取れるっていう、今のタイミングでホグを飛ばすんだけどですね。まあ相手が嫌じゃねえから、俺のロケオがねそこそこに活躍はする。それがでかい。まあとか言ってトルネで一瞬でね持ってかれるんですけど、いや延命できたかな今。さあやい、ロケホーと、おーロケホー、マジでロケホーのエイムがさいいか悪いかで勝てるか負けるか変わるみたいな、それつれやな。ワンチャンライトニング防衛されるから、ちょっとユニット出てグレーが、いやいいね。さあホグが、いやそこそこに入る、さっきトリネ使ったからね。いやいいね。で今流れがちょっと俺に来てるから、これをもう一回行ってもいい気がするな。次でも一応トレネがあるから、こうバルキリーも行った方がいいな。トレネだけでは守りにくいって。いやーなんかいい防衛されんな。いやでもいい、いや思ってる入ってる、思ってる入ってる。でロキホー無限、いや流れが来たね。完全に流れが来た。しかも先行してる。もう流れが来た。完全に来てる。で一応ライトニングもある。ホグ飛ばしてから、もしライト打たれてもみたいな。いや、一発も入んねえのか。これゴーレの爆破を入れたくねえよな。いや、なんかもうちょっといいタイミングのウッドにもできそう。さあ、受ける。いや、これホグ飛ばしたいけどな。クエイクでちょっと削る。いいね、このロケも残ってるから結構流れはいい。さあ相手もなんかユニット出したいと思うんだよな。端前これか。でここで急いで溶かす。いやこれ一発入れば熱いよ。あ来た、クエイク抜いた。よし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 、でかいでかいでかい。まあ、クローンというか、ヤナアメじゃないっていうのがマジでかいですよね。トルネだからロケホーが絶対生きるんですよ。で、テスラとロケットを話しとけば、絶対どっちかが生きるのでっていう。まあ、ヤナアメだったらオアっすね。さあ、よろしく。お、パンダ！しかも、取るだけ。高回転のイメージがあるけどな。パンダ二人いるんすよね。さあ、ボンバー。まあ、エレジャイであったり、ドリルであったり、まあ、なんでも可能性はありそうですね。メガロゴ？あ、さっきの言葉撤回します。ゴレチンパンでした。ジジ。しかもこれあれだな、エリババもいます。いや、マジで、これですね。これ勝ちたい。勝ちたいけど、多分めっちゃきついっすね。これ。本当に。やばい、待って。いや、もうすでに、ゴレ出される前のこのエリババに死ぬ。エリババ強すぎる。ちょっと待って待って待って。痛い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 。変なファイスピしてもうたな。ちょっと嫌がらせすぎると。で、ゴレヤナアメですね。いや、マジで。なんでゴレヤナアメで2種類いんのっていう。てか、やばくね？ゴレしか当たんなくね？いや、マジでそうなんすよね。今の環境。2回に1回。いや、3回に2回ゴーレムです。いやー、目が来る。まあ耐えるよね、さすがに。エリババボンバーとか来たらね、積むけど。いや、これ勝ちたいな。これ、マジ、ロケ砲回しまくりたいね。相手一応回転が遅い方だと思うんですよ、エリババいるから。まあエリババ出されなかったらあんま関係ないんですけど。いや、一本折っちゃいてえな。折っちゃえば全然あると思うんだよな。いや、ボンバーから入ってくるのか。いや、でもここで行かないのもやばいので、行って対応させて、このロケット押しがサイクル早いから相手対応できなくてみたいな。よしよし。いやいいね。いやいい。で、ここでバルキリーホグやねんな。で、ここにヤナアメを使ってくれたら次の俺のロケホグが生きれねんな。いやいいね。
めっちゃ、あ、メガゴが高め。いやですよね。守るっていう概念がないからな、とりあえず。いやー、これですよ、皆さん。パーティーピーポー。いや、ワンチャン？いや、マジでワンチャン？いや、マジで、頼む、頼む、頼む。俺のユニット頑張れ。ロケット押し、エイム、今だけエイムマジでバカ極めてほしいな。え？マジである、マジである。あれ、これ、ホグ良かった？いや、いいよ。豚生贄。ナイス！よく来て来て。いや、でけえ、マジで。ほんとに。いや、マジででけえ。ほんと、これ、パーティーしてるから、こういうのがね、ほんと勝てないんですけど。いや、勝てたね。しかも、オートロだ。いやー、でかい。ありがとう、パンダ。ナイパン、ナイパン。パンパーン。さあ、やっていきましょう。よろしく。いやー、またこれ来るか？いやー、ゴブドリ倒したいっすよね、でも。とりあえず、ファイス、ボセちゃん。いや、マジで。なんだ、墓石？珍しいっすよ。ラバか。さあ、ラバルかな？ファイボーのラバとかだと思うんですけど。あ、そうですね。やっぱファイボーですよね。あれには何で？いや、虫か。いや、待って、ラバで無視はやめてほしいな。いや、なんでラバの人が無視してくるんや。これは、バルーンがタワーに行ってから、よしよしよし、遅れて、これなんならさ、耐えれるんじゃないのか。あー、耐えれねえか。俺の贅沢ファイスピが。このファイスピですらもったいない。さあ、ラバですね。いや、ラバも、もうちょっと防衛してくれてたんだけどな、昔は。行こう。三が五。で、俺の多分ロケ砲に、あ、ユニット当てたいけど、いや、間に合った、でけえ。マジ、ロケ砲、世界変えるっすよ、こいつ。すべてやってくれる。はず。あー、いいエムしてんじゃん。で、一応ザップがあって、次、墓石か。で、やっぱロケ砲残ってるんで、攻めたいっすよね。あれ？いや、捨てるのか。あ、ファイボか。いや、焦った、つった。いや、今、ファイボ咲いたから熱いね。これ、ロケ砲が行きます。っていうサイクルで、相手のスペルというか、基本的にやっぱロケット押しは無限ですよね。で、ロケ砲無限。うん。テスラも置いちゃって、ファイボ使ったからね。で、この子延命してあげなきゃ、メガゴかなんか三ゴゴ来る。真ん中馬場とかも一応ね警戒してあげて、でロケを出してテスラ。いや、あ、待って、うちのロケをなんか寝てる。うわー、いいラバだ。真ん中ファイスピの力を見せよ。オッケーオッケー。いや、耐えろ耐えろ耐えろ、マジファイバー圏内にだけやんな。いや、いいよ。いや、マジである。え、県内入ってねえぞ。え、ファイボ？いや、それはやったんじゃないって。いや、これ、ウッドいらんでろ。で、問題はこっからよ。ここで、落とされるか、俺、もしかして。落とされるな、これ、絶対、ファイボで。落ちるよね。あれ、落ちないでっけ。マジで。終わって、俺、落ちると思ってたの。いや、でも、落とされてもエリアだったし、多分いけた気はしますね。はい、というわけで、結構ね、マジの大型環境で、クエコーグ、すごい大変だと思うんですよ。まあ、ですけど、まあ、やっぱ高回転の、ね、楽しさ、大型に勝てた時の楽しさとかもありますし、まあ、使えてそうはないデッキだと思いますので、まあ、来シーズン、そしてその次とかね、もっともっと強くなることを願って、皆さんもぜひね、このホグデッキ練習してみてください。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。では、お疲れ様でした。またね。